残り物があるだけマシでしょう。嫁の冷たい声が台所に響き渡りました。月に10万円を渡す私に向かって出されたのは冷蔵庫の奥で眠っていた惣菜。けれど私は静かに箸を手に取りました。この日が来ることをずっと前から感じていたから。そして私が全ての財産を持って消えた時、この家は音を立てて崩れ始めるのです。私は山下千代、72歳です。秋風が色づき始めた10月の出来事でした。横浜の閑静な住宅街にある息子家族と暮らす一軒家。庭先の金木犀が甘い香りを漂わせています。小さな橙色の花が枝いっぱいに咲いていて、風が吹くたびにその香りが庭中に広がります。この家は亡き夫の隆と30年前に建てたものです。間取りを一緒に考え、壁の色も2人で選びました。千代、台所は広い方がいいな。お店と同じくらい使いやすくしよう。隆の言葉通り、台所は特別に広く作りました。業務用のオーブンも置けるほどの広さです。隆と私は40年間、和菓子店を営んでいました。横浜の商店街にあった山下堂という小さな店です。白いのれんに筆文字で、山下堂。隆が自ら書いた味のある文字でした。毎朝5時に起きて、隆があんを炊きます。小豆の甘い香りが店中に広がる頃、私があんを受け取り和菓子の形を整えるのです。二人三脚の日々でした。季節ごとの練り切りは私の一番の得意でした。春は桜、夏は朝顔、秋は紅葉、冬は椿。四季折々の美しさを小さな和菓子に閉じ込める。指先に全神経を集中させ一つ一つ丁寧に仕上げていく。その時間が何より好きでした。どら焼きも山下堂の人気商品でした。皮はふんわりと焼き上げ表面はきつね色に。あんは甘さ控えめで小豆の風味をしっかり残す。山下堂のどら焼きは日本一だ。常連のお客様がよくそう言ってくださいました。お子さんの手土産やご近所への挨拶にと、たくさんの方に愛されてきた味です。栗蒸し羊羹は秋だけの限定品でした。丹波産の大粒の栗を贅沢に使い、蒸し上がりの艶やかな色合い。毎年予約が殺到して、1ヶ月待ちになるほどです。千代さんの和菓子は芸術品だよ。お客様のその言葉が何よりの励みでした。店の奥には小さな工房がありました。隆と肩を並べて和菓子を作る時間。それが私にとって一番幸せな時間でした。千代、お前の手は魔法の手だな。何を言ってるの？あなたの案があるからよ。そんなたわいない会話を交わしながら40年間一緒に歩んできたのです。隆は7年前に肺炎で他界しました。65歳でした。まだまだこれからという年です。最後の朝も病室であんの炊き方を上ごとのようにつぶやいていました。火加減がな、弱火でじっくりだ。その手を握りながら私は泣きました。わかってるわ、ちゃんと私が引き継ぐから。隆はうっすら微笑んで、静かに目を閉じました。あの日の手のぬくもりを今でも覚えています。それからも一人で店を続けました。けれど5年前、体力の限界を感じ、山下堂ののれんを下ろすことにしたのです。最終日には、常連のお客様が列を作りました。寂しくなるね、千代さん。長い間、本当にありがとうね。ここの和菓子が食べられなくなるなんて。たくさんの花束と温かい言葉をいただきました。涙が止まりませんでした。店を閉じた後、隆が残してくれた財産と、40年分の蓄えを合わせると、かなりの額です。年金と合わせれば老後の心配はありません。隆が守ってくれた大切なお金です。息子の慎太郎は45歳、一人っ子です。大学を出て大手の不動産会社に就職しました。真面目に働いていましたが、3年前に会社の方針と合わず、中小の不動産会社に転職したのです。収入は以前の半分ほどになりました。母さん、すまないんだが少し助けてもらえないか。慎太郎がそう切り出したのは2年前の春のことです。住宅ローンの返済が厳しくなったというのです。月々の支払いがどうしても追いつかなくて、眉を下げて頭をかく息子の姿。小さい頃からの癖です。困った時にいつもそうする。そんな姿を見て私は迷いませんでした。月に10万円の援助を申し出たのです。隆が残してくれたお金の使い道として、息子を助けることは間違いではないと思いました。慎太郎の妻のゆかは42歳。結婚前は百貨店の化粧品売り場にいたそうです。いつも身綺麗にしていて流行に敏感な女性です。ブランド物のバッグをいくつも持っています。
ネイルサロンには月2回、髪も毎月美容院で整えます。ママ友の間ではおしゃれな人で通っているようです。その優香から思いがけない提案がありました。お母さん、この家で一緒に暮らしませんか？一人暮らしは何かと心配ですし、楓もおばあちゃんと一緒がいいって言ってます。孫の名前を出されると断る理由がありません。正直嬉しかったのです。一人暮らしの夜はやはり寂しいものでしたから。特に冬の夜は家中が冷え切って誰もいないリビングにテレビの音だけが響く。そんな暮らしから抜け出せると思いました。ありがとう、優香さん。じゃあお世話になるわね。こうして2年前から息子家族との同居が始まりました。孫の楓は当時6歳、今は小学2年生の8歳です。おばあちゃん、一緒に住めるの嬉しい。楓は私に飛びついて小さな手で抱きしめてくれました。そのぬくもりに胸が熱くなりました。2階の南向きの部屋を私の部屋にしてもらいました。窓からは庭の金木犀がよく見えます。高しと植えた木です。毎年秋になると甘い香りで家中を包んでくれる。高しがいなくなってもこの木だけは変わりません。同居の条件は自然と決まりました。食費や光熱費は私が負担し、月20万の援助もそのまま。合わせると月に30万近くこの家に入れています。それでも私は気にしていませんでした。お金では買えない家族の温かさがある。そう信じていたのです。同居を始めた最初の半年は穏やかな日々でした。優香は料理上手で、毎晩の食卓は華やかでした。お母さん、今日は鯛の煮付けですよ。まあ、美味しそうね。4人で食卓を囲むその時間が幸せでした。楓が学校の話をし、慎太郎が仕事の話をする。私はそれを聞きながらニコニコと笑っている。高志が生きていたらきっと喜んだでしょう。けれど少しずつ何かが変わり始めたのです。きっかけは優香のママ友とのランチでした。その日、帰宅した優香の表情が険しかったのをよく覚えています。リビングのソファーに座り、黙ってスマホをいじっていました。後から知ったことですが、ママ友にこう言われたそうです。義母と同居してお金も出してもらってるの。それって結局義母に支配されてるってこと。事実できてないって思われちゃうわよ。優香はプライドの高い女性です。人からどう見られるかを何より気にする人です。その優香にとってこの指摘は耐え難いものだったのでしょう。その夜から優香は何かを考え込むようになり、食事の支度をしながらも苛立ちを隠せない様子でした。そして、その怒りの矛先が私に向けられたのです。翌日から態度が変わり始めました。最初は小さな変化でした。お母さん、今日のご飯なんですけど、昨日の残りなんですけどいいですか？もちろん、いいのよ。もったいないものね。私は気にしませんでした。残り物だって立派な食事です。けれどそれが毎日続くようになりました。優香と慎太郎と楓は、出来たての温かい料理を食べ、私の前だけにラップのかかった昨日のおかず。お母さんの分は別でこちらに用意してあります。まるで当然のように冷たい皿が置かれます。温かい湯気の立つ料理は私の前には来ません。3人が楽しそうに食事をしている横で、冷たいおかずを一人で食べる夜が続きました。ある晩のことです。優香が目の前でカルボナーラを作っていました。チーズの香ばしい匂いが台所中に広がります。家族3人が美味しそうに食べる中、私の前にあったのは3日前の肉じゃがでした。蓋を開けると少し酸っぱい匂いがしました。傷みかけているのは明らかです。優香さん、今日のパスタ少しだけもらえないかしら。ええ、家族分しかないですよ。もったいないんでそれを食べていただけると助かります。その言葉に箸を持つ手が震えました。家族分という言葉に私は含まれていないのか。月30万を入れる私は家族ではないのか。慎太郎はテーブルの向こうで黙ってパスタを食べています。目があってもすぐに視線をそらしました。何も言わない、いつものことです。私も何も言えず、冷たい肉じゃがを口に運びました。酸っぱい味が口の中に広がります。和菓子店を営んでいた頃、食にはこだわりがありました。素材の鮮度、味付け、盛り付け、すべてに心を込めていました。高志は特に素材の鮮度にうるさかった。古い材料でいいものは作れない。それが高志の心情でした。だからこそ傷みかけの残り物を出されることがどれほど辛かったか。けれど私は耐えました。楓がいたからです。おばあちゃん、一緒にご飯食べようね。楓の無邪気な笑顔が唯一の救いでした。それからも優香の態度は悪化していきます。
私が台所に立とうとすると露骨に嫌な顔をされます。お母さん、台所は私が管理してますので、勝手に触らないでもらえますか。調味料の位置とか変えられると困るんです。私が40年間毎日立ち続けた台所、高志と食事を用意した場所。この家の台所だって私が設計したものです。それなのに入ることすら許されない。ある朝、早起きして味噌汁だけでも作ろうと台所に立った時のことです。お母さん、何してるんですか。優香が血相を変えて飛んできました。朝食を少しだけ作ろうと思って。やめてください。そんな不衛生なもの誰も食べません。お母さんの年齢だと手元がおぼつかないでしょう。何が入るかわからないじゃないですか。40年間食の安全にこだわってきた私に衛生面が心配だというのですか。悔しさで唇を噛みしめました。けれど、言い返しても何も変わらないと分かっていました。やがて食卓にすら呼ばれなくなりました。ある夜のことです。部屋で待っていると、優香がドアをノックしました。お母さん、今日の分です。差し出されたのは冷蔵庫の奥にあった。消費期限が2日も過ぎたコンビニ弁当でした。これ、期限が過ぎているようだけど、大丈夫ですよ。1日2日くらい。年配の方ってお腹丈夫でしょう。薬と笑って、優香は去っていきました。階下からは楽しそうな食事の音が聞こえます。ステーキを焼く匂いが2階まで漂ってきました。月30万近くこの家に入れているのに、私に届くのは期限切れの弁当。私は弁当を開けずに窓の外を見つめました。金木犀の香りが夜風に乗って届きます。たかし、あなたが見たらどう思うかしら。涙は出ませんでした。もう枯れてしまったのかも。そんな日々の中、11月がやってきました。楓の8歳の誕生日が近づいています。私はこの日のためにある計画を立てていました。優香が楓を連れて買い物に出かけた日曜日。慎太郎も仕事で不在のその隙を狙いました。久しぶりに台所に立ち、和菓子を作ったのです。まず練り切りから取り掛かりました。白あんをこねてピンク色に染めます。楓が好きなウサギの形に丁寧に仕上げていきます。長い耳を細い箸で一本一本整え、小さな目をあんこで描きました。可愛らしいウサギが3羽出来上がりました。次はどら焼きです。皮の生地を丁寧に混ぜ、フライパンでじっくり焼き上げます。たかしがいつも言っていた、焦らず、慌てず。その言葉を心の中で繰り返しながら、焼き上がった皮に特製の栗あんをたっぷり挟みます。楓の名前を小さな焼き印で入れました。楓の文字が金色に光っています。最後に栗蒸し羊羹を1本仕上げました。山下堂の秋の看板商品、たかしとの思い出の味です。蒸し上がりの艶やかな表面。栗の甘い香りが台所に広がります。40年の技術をすべてつぎ込みました。出来上がった和菓子を木箱に丁寧に並べます。うさぎの練り切り3羽、名前入りどら焼き4つ、そして栗蒸し羊羹1本。我ながらいい出来栄えでした。これなら店で出せるなと高志にも褒めてもらえるはず。誕生日の当日、楓が学校から帰ってきました。ただいま、今日はお誕生日だよ。楓、お誕生日おめでとう。私は木箱をそっと差し出しました。蓋を開けると、うさぎの練り切りが並んでいます。その隣に名前入りのどら焼き。そして艶やかな栗蒸し羊羹。わあ、すごい、うさぎさんだ。どら焼きに私の名前がある。おばあちゃんが全部作ってくれたの。楓の目がキラキラと輝きました。その笑顔を見た瞬間、台所を追われた悔しさも、残り物を食べ続けた辛さも報われた気がしました。その時です。何ですか、それ。優香の冷たい声が背後から聞こえました。楓のために和菓子を作ったの。ケーキはもう予約してあるんですけど、ケーキとは別のおばあちゃんからのお祝いよ。余計なことをしないでください。優香はため息をつき、木箱を手に取りました。そして、そのままゴミ箱の蓋を開けたのです。練り切りのうさぎが落ちていきます。名前入りのどら焼きが続いて落ちます。栗蒸し羊羹もゴミの中に沈みました。手作りのお菓子って衛生面が心配なのよね。お母さんの年齢で台所に立つのも危ないし。楓、おばあちゃんのお菓子なんて食べちゃダメよ。何が入ってるかわからないんだから。楓が泣きそうな顔で私を見つめています。でもママ、おばあちゃんが作ってくれたのに。うさぎさん、すごく可愛かったのに。いいから、ケーキがあるでしょう。慎太郎はリビングのソファーでスマートフォンをいじっています。
すべてが聞こえているはずなのに顔を上げることすらしませんでした。私はゴミ箱の中を見つめました。40年の技術を込めた練り切り、孫への思いを詰めたどら焼き、たかしとの思い出の味、栗蒸し羊羹。そのすべてがゴミの中にある。この瞬間、私の中で何かが変わりました。怒りではありません。諦めでもありません。静かな、けれど揺るぎない決意です。もうここにいる理由はないのだと。私は黙って自分の部屋に戻りました。そしてその夜から計画を立て始めたのです。翌日から私は密かに動き始めました。けれど表面上は何一つ使えませんでした。相変わらず残り物を出され、ごちそうさまと一言だけ言う日々。毎月の振り込みもいつも通り続けました。優香は私の態度に何の変化も感じなかったでしょう。義母がまた黙って従っている。そうとしか思わなかったはずです。まず弁護士への相談に行きました。商店街時代の古いお客様だった宮田先生。今は横浜で法律事務所を構えています。千代さん、率直に申し上げます。成人したお子さんへの援助に法的義務はありません。ご自身の意思でいつでも辞められます。財産もすべてご自身のものです。移動も使い道もすべて自由ですよ。その言葉に胸の使いが取れました。次に探したのは新しい住まいです。若い頃、高志と一緒に和菓子の修行をした金沢。加賀百万石の城下町、美しい茶道文化が息づく町。あの町でもう一度やり直したい、そう強く思いました。インターネットで物件を探すと、東山の茶屋街近くに小さな町屋が見つかりました。築80年の古い建物ですが、丁寧に手入れされていて、風情のある佇まいです。1階には広い土間としっかりした厨房がありました。和菓子教室を開くのに申し分ない間取りです。優香が外出した隙に、金沢を日帰りで訪れました。町屋の玄関を開けると、古い木の匂いがしました。高志と修行したあの頃を思い出す匂いです。格子窓から柔らかな光が差し込んで、土間の石畳を優しく照らしていました。ここだ。そう確信しました。ここで新しい人生を始められると、宮田先生の助けを借りて、財産の整理を進めました。預貯金を私名義の口座に集約しました。私の財産はすべて持ち出せます。金沢の町屋の購入手続きをひっそりと進め、引っ越し業者にも連絡を取りました。少しずつ荷物をまとめていきます。高志の写真、和菓子の道具一式、木型、古い、あん切り包丁、40年間の相棒たち。それだけあれば十分です。他に何もいりません。準備には2ヶ月かかりました。その間も毎晩残り物を食べ続け、笑顔でごちそうさまと言い続けました。すべての準備が整った12月のある夜、冬の冷たい空気が窓の外を包んでいます。その日もいつも通りの光景でした。私の前に置かれたのは前日の味噌汁の残りと、硬くなった白米、そしてしなびた漬物。優香と慎太郎と楓はすき焼きを囲んでいました。甘辛い醤油の香りと牛肉のいい匂い。湯気が立ち上る鍋を3人で楽しそうに囲んでいます。楓がちらりとこちらを見ました。気まずそうに視線をそらします。8歳の子供にまで気を使わせている。この状況がどれほどいびつなことか。慎太郎は気づいているのか、それとも目をそらしているのか。どちらにしても私からすれば同じことです。私は冷めた味噌汁を静かに飲み干しました。ごちそうさまでした。いつも通りの声でいつも通りの言葉。けれどこれがこの家での最後の夕食です。誰もそのことに気づいていません。部屋に戻り、最後の荷造りを済ませました。机の上に封筒を一つ置きます。中には短い手紙、恨み事は一つもありません。お体に気をつけてください。それだけです。翌朝、まだ夜が明けきらない時間に、私は静かに階段を降り、玄関の扉に手をかけました。ふと振り返ると、暗い廊下の向こうに、高志と過ごした30年間の記憶が浮かびます。けれど足を止めてはいけないと思いました。庭の金木犀はとうに花を落としています。冬の冷たい空気が頬を撫でました。寂しさがないと言えば嘘になります。けれどそれ以上に胸の奥が軽くなるのを感じました。角を曲がってきたタクシーに乗り込みます。新しい人生の始まりです。ここからは後になって慎太郎から聞いた話です。私が消えたことに気づいたのは翌朝でした。いつもなら2階で静かに過ごしている私がいない。優香が部屋を覗くと、もぬけの殻だったそうです。荷物も写真も何もかもが消えている。
あるのは机の上の封筒だけ。慎太郎、お母さんがいない。優香の叫び声で慎太郎が駆けつけました。手紙を読んだ慎太郎の顔がみるみる青ざめたそうです。母さんの携帯がつながらない。何度かけても応答はありません。番号を変えていたのです。そして月末になり、もう一つの現実が襲いました。毎月振り込まれていた20万円が来ないのです。嘘でしょう。どうするのよ慎太郎。優香の声が家中に響いたそうです。月20万の援助に加え、食費や光熱費の負担もない。合わせて月30万近い収入が一夜にして消えたのです。慎太郎の給料だけではローンの返済で手一杯。優香のブランド品もネイルサロンも、美容院も外食も全てが贅沢品になりました。あなたの母親でしょう。なんとかしてよ。探してるだろう。どこにもいないんだ。慎太郎は母の知人に片っ端から連絡しました。けれど誰も私の行方を知りません。宮田先生に電話すると、こう言われたそうです。お母様のことであなた方にお伝えすることは何もありません。成人の方には居場所を伏せる権利があります。それだけでした。1ヶ月、2ヶ月と時間が過ぎていきます。家計は日に日に苦しくなりました。優香はクレジットカードの請求に怯えるようになり、ママ友とのランチにも行けなくなったそうです。最近来ないけど大丈夫。ママ友からの連絡を優香は無視し続けます。義母の援助がなくなったとは口が裂けても言えません。あれほど余裕を見せていた暮らしぶりが、すべて義母の財布で成り立っていたなんて、その事実がバレるのを恐れたのでしょう。ブランドバッグはリサイクルショップに並び、ネイルは自分で塗るマニキュアに変わりました。見栄で塗り固めた生活が音を立てて崩れていく。全部あの人のせいよ。勝手にいなくなるなんて無責任よ。優香は毎晩のようにそう叫んでいたそうです。慎太郎は黙ってうつむいていました。本当は分かっていたのです。母が残り物を食べていた時、見て見ぬふりをした自分。和菓子をゴミ箱に捨てられた時も、何一つ声を上げなかった自分。その罪悪感が今になって重くのしかかります。母がいなくなって初めてあの笑顔の裏にあった孤独の深さに気づいたのです。パパ、おばあちゃんはいつ帰ってくるの？楓に聞かれるたび慎太郎の胸が締め付けられます。もう少し待ってくれ。そう答えるのが精一杯でした。お金がないことで夫婦喧嘩も増えました。あなたが転職しなきゃよかったのよ。お前だって母さんにあんな態度取らなければ、私のせいにするっていうの。毎晩のように怒鳴り合いが続きます。楓は自分の部屋で耳を塞いでいました。私が姿を消してからちょうど3ヶ月が経った頃、3月の穏やかな日曜の午後でした。慎太郎がぼんやりとテレビを見ていた時のことです。地方の暮らし特集という番組が流れていました。続いては金沢から話題の和菓子教室です。ナレーターの声に慎太郎の手が止まりました。画面に映ったのは古い町屋の美しい佇まい。格子戸を開けて笑顔で出迎える女性。母さん。画面の中の私は生徒たちに囲まれていました。エプロン姿で丁寧に手本を見せています。ここを優しく押すと花びらの形になるのよ。先生、すごい、本当にお花みたい。先生のどら焼き世界一おいしいです。生徒たちの歓声の中で私は嬉しそうに笑っています。慎太郎にとってその笑顔はこの家にいた時には、一度も見たことがないものだったそうです。番組のナレーションが続きます。山下さんは横浜で40年間和菓子店を営み、その技術を次世代に伝えたいと、昨年末に金沢へ移住されたそうです。教室は口コミで広がり予約待ちの人気だそうです。テレビの中の母は輝いていた。生徒たちと笑い合い和菓子を作る母の姿。まさに水を得た魚そのものだったと。優香、来てくれ。優香がリビングに来てテレビを見た瞬間、顔から血の気が引いていったそうです。あの人、なんであんなところに。画面の私は町屋の縁側でお茶を飲みながら、穏やかに微笑んでいます。残り物を黙って食べていたあの頃の私とはまるで別人のようでした。楓、来てごらん。楓が駆けてきてテレビを見た瞬間、おばあちゃんだ。目を輝かせました。おばあちゃん、笑ってる。元気なんだね。その純粋な喜びが、慎太郎の胸を突き刺しました。この子はずっと待っていたのです。私の帰りをずっと。翌週、慎太郎は一人で金沢を訪ねてきました。東山の茶屋街から少し入った路地。古いのれんが春風に揺れています。山下和菓子教室の木の看板が出ていました。
中からは笑い声と甘いあんの香りが漂っています。のれんをくぐると、教室を終えたばかりの私が、生徒を見送っているところでした。母さん。あら、慎太郎。私の声は自分でも驚くほど穏やかでした。いつか来ると分かっていましたから。テレビを見たのね、上がりなさい。縁側に並んで座り、ほうじ茶を飲みました。町屋の小さな庭には白梅がほころび始めています。母さん、ごめん。慎太郎が絞り出すように言いました。俺は何もしなかった。母さんが辛い思いをしてるのに、残り物を食べさせられているのを見て、和菓子を捨てられるのを見て、何も言えなかった。情けない息子で本当にごめん。慎太郎の目から涙がこぼれました。私は静かに息子の横顔を見つめました。慎太郎、私は怒っていないの。ただ、悲しかっただけよ。隆さんと二人で作り上げてきたものが、ゴミ箱に捨てられたのだから。あれは一つの和菓子じゃない、私の40年の人生そのものよ。慎太郎は何度もうなずきました。うちに戻ってきてくれないか、今度はちゃんとするから。私は首をゆっくり横に振りました。もうここが私の居場所になったの。生徒さんたちが私の和菓子を待ってくれる。美味しいと言ってくれる。技術を受け継ぎたいと言ってくれる人がいるの。それが今の私には何より幸せなのよ。でも母さん、援助もしません。穏やかですが揺るぎない声で伝えました。あなたたちは自分の力で暮らしなさい。甘やかした私にも責任はあるわ。だからこそもう手を離すの。慎太郎は何も言い返せませんでした。私の言葉が正しいことは分かっていたのでしょう。でも、一つだけお願いがあるの。楓とは連絡を取りたい。あの子に私の和菓子を届けたい。もちろんだよ、必ず伝える。慎太郎は立ち上がり、深々と頭を下げました。母さん、今まで本当にごめん。そして、ありがとう。私はそっと息子の肩に手を置きました。あなたはやれる子よ、隆さんの息子なんだから。慎太郎は涙を拭きながら、町屋を後にしました。のれんが春風にふわりと揺れました。慎太郎が金沢から戻った翌日のことです。優香が詰め寄りました。お母さんは戻ってくるの。お金は。援助はもうないって、俺たちでやるしかない。はあ、じゃあ何のために金沢まで行ったのよ。こんなことになったのは、お前が母さんにあんな仕打ちをしたからだ。慎太郎が声を荒げたのは初めてのことでした。残り物を食べさせて手作りの和菓子を捨てて、台所にも入れさせず期限切れの弁当を渡して、母さんがどんな気持ちでこの家にいたと思ってるんだ。優香は黙り込みました。反論できなかったのです。慎太郎は副業を始め休日も返上で働きました。優香もスーパーのパートに出ることになりました。今まで人に頼りきりだった優香にとって、慣れないレジ打ちの仕事は相当応えたようです。かつて私のお金でネイルサロンに通い、ブランドバッグを揃えていた指先で、今はレジを打つ日々、それもまた現実です。金沢での暮らしは穏やかに流れています。朝は近江町市場で買い出しをします。千代さん、今日はいい小豆が入ったよ。あら嬉しい、いただくわ。市場のおじさんたちとの何気ない会話が温かい。横浜では忘れていた人の優しさなんてものがここにはあります。午前中は仕込み、午後は教室。生徒さんは10代から80代まで様々です。先生、どら焼きの皮がうまく焼けません。火加減が大事なの。ほら、こうやって。隆の口癖だった。焦らず、慌てずを。今度は私が生徒さんに伝えています。先生に教わると心が落ち着きます。ある生徒さんがそう言ってくれました。この人たちは私にとって今の家族です。ある日、慎太郎から小包が届きました。中には楓の手紙が入っていました。おばあちゃんへ、元気ですか？テレビでおばあちゃんを見たよ。和菓子を作ってる姿とてもかっこよかった。またおばあちゃんのうさぎが見たいです。どら焼きも栗蒸し羊羹も食べたいです。夏休みに遊びに行ってもいいですか？手紙を読みながら涙がこぼれました。今度は嬉しい涙です。早速返事を書きました。楓ちゃんへ、おばあちゃんは元気よ。夏休み、いつでもいらっしゃい。一緒に和菓子を作りましょうね。手紙と一緒に小包を送りました。うさぎの練り切りと名前入りのどら焼き。あの日、ゴミ箱に捨てられたものと同じ和菓子。けれど今度はちゃんと届きます。届いた和菓子を見て、楓は飛び跳ねて喜んだと。慎太郎が電話で教えてくれました。おばあちゃんからだ、と喜んでくれていたそうです。
楓の笑顔を思い浮かべながら、思わず声を出して笑ってしまいました。町屋の縁側に座りほうじ茶を飲みます。庭の梅が満開を迎えていました。春の柔らかな日差しが降り注ぎます。残り物があるだけまし。あの言葉を聞いてからまだ半年も経っていません。けれど今の私には自分で作った温かい食事があり、心を通わせる人たちがいます。たかし、見ていますか？あなたが日本一と言ってくれたこの腕で、新しい場所で新しい人たちに伝えていますよ。あなたが教えてくれたあんの炊き方も、焦らず、慌てずの心も、ちゃんと私が受け継いでいますからね。夏には楓が来ます。一緒に和菓子を作る約束です。あの子の小さな手に私の技術を伝えたい。たかしから私へ、私から楓。和菓子を通じた絆はきっと続いていくでしょう。町屋の軒先に春風が吹き抜けました。のれんがふわりと揺れて甘いあんの香りが広がります。これが私の手に入れた穏やかな幸せです。残り物なんてもう食べなくていい。私は今日も朝一番に台所に立ちます。心を込めて和菓子を作ります。これが山下千代の新しい人生です。